ンして求めましたか？はい。与えられた関数 y イコール fx を微分して同関数 f'(x) を求めました。そして同関数 f'(x) の x に接点となる x 座標の値を代入しました。そうでしたね。また同関数 f'(x) の値が正ならば関数が増加、負ならば関数が減少するという性質がありましたね。それを使って3次関数のグラフを書けるようになりました。接線の傾きの値が簡単に求められるようになったことがすごく良かったと思います。今回の学習から今までの微分に対して積分と呼ばれる内容を学習します。積分は微分という言葉に少し似ていますが、積分で何ができるようになるのでしょうか？積分では面積が簡単に求められるようになります。しかし先生、長方形や円、三角形や台形の面積は求められますよ。どのような図形の面積が求められるようになるのでしょうか？例えば二次関数のグラフが x 軸の2箇所で交わっているとしますよ。二次関数のグラフを表す直線と x 軸によって囲まれた部分の面積を求めたことはありますか？それはないですね。今までに面積を求めてきた図形とは違いますね。確かにその面積は求められません。それを求められるようにするのが積分の学習なんですよ。さて、今回の学習の狙いですが、同関数から元の関数を求めることを考えます。同関数から元の関数だけ上げて、その上がった次数で割ればよかったですね。それだけではなくて、はい。積分定数ラージ C をプラスするのを忘れないようにしなければいけませんでした。そうでしたね。そして最後にまとめた公式では、インテグラル x の n 乗 dx イコール n プラス1分の x の n プラス1乗プラスラージ C という公式が成り立つことを確認しました。今回は簡単な関数を積分することだけを考えましたが、次回は関数の実数倍や関数の和を積分するとどのようになるのかを考えることにしましょう。関数の実数倍や関数の和を微分することは簡単でしたが、積分は簡単なのでしょうか？簡単ですよ。さて、今日はここまでにしましょう。それではお元気で。さようなら。NHK 高校講座数学2、講師は川崎信明先生でした。ラジオ高校講座数学2にはホームページがあります。パソコン、スマートフォン、タブレット端末などで利用することができます。ホームページには番組の内容が事前にわかる学習メモ、学習した内容が理解できているか確認できる理解度チェックがあります。また、ラジオの放送が終わった後に番組が聞けるようになっています。何度でも聞けるようになっていますので、わからなかったところは何度でも聞き直すことができます。NHK 高校講座のホームページアドレスは https://Please listen carefully. They save people's lives. They need to go through a lot of practice to get enough skills for this job. They take care of
正解は C です。 Okay, the last one. They train themselves to be strong. They protect society and make people feel safe. What job am I talking about? Are they policemen? Yes, they are policemen. そうですね。正解は A です。 But recently we call them police officers because they include both men and women. あ、そうか。男女どちらも含まれてますもんね。気をつけないといけないですね。社会の変化に合わせて言葉も変わっていくんですね。Step 2. Speaking. さあ今度は人を助ける職業について発表するための練習をしていきましょう。まずはケイトとペアになって対話の練習をして話すつもりです。 What do they do? 彼らは何をしますか？ They take care of patients. 彼らは患者を世話します。 Do they have any other duties? 彼らは他に何か職務がありますか？ Duty は義務ですが Duties と複数形で使われるとやるべき仕事、職務という意味になります。 Yes, they encourage patients to be healthy too. はい、彼らはまた患者が健康になるように励ますこともします。 Encourage A to do で A が do するように励ます、進めるという意味になります。さあルナさん、意味の確認をしたところで次にこの対話文をケイトの後について練習してみましょう。リスナーの皆さんも一緒に練習してくださいね。 Okay, Rana, please repeat after me. There are many jobs that help people. There are many jobs that help people. What kind of job are you going to talk about? What kind of job are you going to talk about? I'm going to talk about the job of nurses. I'm going to talk about the job of nurses. What do they do? What do they do? They take care of patients.